you for using the Save line. This route is bound for 西武球場前。まもなく発車いたします。西武線をご利用くださいましてありがとう。この電車は所沢、池袋、拝島方面西武球場前行きです。まもなく発車いたします。The next station is 西武UH。お出口は右側左側です。左側です。We will soon arrive at 西武UH。お客様にお願いいたします。この西武 UH は高圧の電気が流れています。流れています。危険ですから西武 UH には降りないでください。線路においでのお客様は終点でございます。西武球場前。反応方面へおいでのお客様はお乗り換えください。お忘れ物をなさいませんようご注意ください。お出口は発車いたします。西武線をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく西武球場前終点です。お出口は右側です。山口線はお乗り換えください。車内にお忘れ物をなさいませんようご注意ください。まもなく西武球場前終点です。この後一番ホーム本川行きです。発生現場方面は所沢でお乗り換えになります。道路車両の方面はこの先ご乗車いただけない場合があります。ご注意ください。お待たせいたしました。3番ホームの切り込みシステム